Hello, Michael です。今日は宮城県上町八倉井稲穂の栗原様に訪ねています。一年中いろいろな活躍してるんですけど、どうやって FFC を活用してるんでしょうか。今日八倉井稲穂の栗原様に呼んでいただいてありがとうございます。いえ。まずそのネーミングはどこから来たんですか。いや、僕はなかなかペラペラに言えない。ね、私も正式でちょっと分かんないんですけれども、はい、やっぱり日本って稲穂の水穂の国って言われるほど稲が稲作の国ですよね、はい、もう稲作って1000年2000年っていう、うんうん、でそういうところから多分来てるんだと思うんですよ。それから八倉井さんっていうのは上富士って言われるぐらい宮城県では馴染みのある、うん、でも八倉井さんから来ましたっていうのを県内の人分かるんですよ、ほとんど。だから八倉井稲穂の国からっていうのはそういうネーミング使ったんじゃないかなという、それ私の推測です。はい、今何人ぐらいで大きい小さいいろいろ入れると60人から70人ぐらいの人が今米作りしてたんですけども、はい、今現在実際やってるのはもう4人になっちゃったんですけども、はいはい、以前、ね、50、60人ぐらいが管理してた土地を今 4人だけでやってるんです。でそれもバラバラだと大変なんで、はい、今もう組合長がまとめてしまってるんですよね、はい、大きい面積に。だからあんまり移動しないで作れるというような形にこう組合長が考えてくれて、でそれを地域の人たちもみんな理解して、はい、いいですよというような形でやってますね。あ、それとても大事ですね。そうですね、やっぱり少ない人数で、そのたくさんの土地あれだと効率を、ね、そうですね、いかに効率よくするかとね、はい、やっぱりまとめた方が効率いいんで、はい、そういう形ではやってます。で お米以外に他の作物とか他の 活躍とか。そうですね、米作って、それから豆作って、餌、飼料用米作って、玉ねぎ作って、はい、あと農家ここですけれども、はい、いろんな畑作、まあトウモロコシを大きく作ってやってるとか、はい、で男だけでなくて、その奥さんたちも伊良湖の国で作ったお米を作って、おはぎを作って、それを販売したり、そういうことをやるんで、あたりのブラックの人たちは町内っていいねってはよく言われますね。やっぱり楽しい地域にしたいなとみんなで思ってるんで、はい、柔らかい。あ、いいですね。あ、この柔らかさいいですね。伸びる、伸びますね。うわ、素晴らしいいただき物ですね。いやいやいや、やっぱりやったばかりの、お餅は、美味しいですね。とっても美味しい。エビ餅に海苔をつけたやつでございます。ちょっと味見試食していただきたいと思います。どうぞ。はい、はい、はい、いただきます。すごい綺麗な色ですね。綺麗な色で。おお、美味しい。あ、とっても美味しい餅。あ、やっぱりしっかりエビの味がしてます。とても美味しいお餅食べさせていただいて、本当に皆さんの温かい思いが感じて、とてもいいですね。はい、やっぱりつきたてのお餅は、はい、なんか切り餅と違って美味しいですよね。はい、私も一緒にいただいて、はい、マイケルさんがつきたての餅でビヨーッと伸びてあれ見たらね、なんかテレビのコマーシャルみたいで、まあ、それと違ったね。本当に美味しいし、そう、本当にその口の中でもやっぱり作ったばかりのすごく美味しいし、そう、あとさっきエビのも食べて、させていただいて、とても美味しかったね。八倉井稲穂の国から様のこだわりは何ですか？お米ですよね、一つは、はい、あと水です。あ、はい、ね、それで、まあ、うちの方は特別栽培米といって、はい、化学肥料とか農薬を基準以下の2分の1以下にして登録してやってます。それで作った宮古金餅をこのように加工して皆さんに安心安全なものを食べていただきたいと思って、皆さん加工場の方ないし私たちも努力してます。とにかくあと水にこだわってます今。
あ、はい、ね、あの加工場で見ていただいた通り、はい、原子活性器付きで、はい、やっぱりこの地区でも5、6人の件ぐらいですか、はい、あの活性器付けてますけど、あ、ね、多いですね、はい、やっぱり、うん、あの環境にも従事しているように私は、はい、うん、この地域とあの稲穂の国のこだわりと思ってますので、ね、具体的には FSC の商品はどうやって使ってるんですか。例えば 米作りには、うん、米作りにはバーク堆肥と、はい、まず土に染みますね、まあ、はい、バーク堆肥は今年は結構秋口に降って、まあ、うん、エースも秋口に降るとなんかあの、はい、自然の水で結構、うん、はい、なんていうんですかね、微生物が活発になるとかって、うん、私も何回か聞いたことありますので、それとあとはもう皆さん田んぼにいて、あの育苗の上からエースを振って、あと陽明に行って、うん、あの FFC ウォーターを散布してますね、はい、うん、そしてタウエイから FFC をどう使ってますか。タウエイして、あと1ヶ月6月の末あたりに1回ぐらいウォーターを散布して、刈り取りまでまた2回3回します。全部でウォーターを4名散布、はい、あ、4名散布です、ね、はい、ですからまあ楽しいっていうんですか、はい、うん、自分にもやっぱり風強いとかかりますけど、うん、はい、ウォーターのシャワーだとかって自分ながらね喜んでますけど、うん、一番暑い時期にそうですね、うん、ミスト巻いてるような感じで、そうですね、はい、気持ちいいです ね、出会って教えてくれた方が、うん、本当にあの動植物にもいい、あ、はい、だったらあのこの辺の言葉で百姓でいいのか田んぼさんいいのかって、最高だ最高やれやれっていうそういうようなお話も聞いて、はい、じゃあやってみようかって言って、その後本社研修に行って聞いたら、まだ、はい、そういうお話だなって、これは本物だって、あ、はい、ね、では、はい、自分がやってよかったら地域の人に教えちゃおうか、はい、うん、地域の人に教えるには一応話して平成ウォーターを散布してみたりやってますね、はいはい、うん、そしたらやっぱり皆さんが気づいてもらって、ね、はい、このようないい環境の地域になったみたいですね、はい、あ、いや米作り以前から土にやって、そして米作りの途中であのそうですね、で収穫後は どうやってあの FFC を使うんですか。もう餅作る、あ、餅作る時は、はい、研ぐ時、はい、今使ってるみたいですね、少しキャップ入れて米を研いて、はい、あと FFC の原子化の水で、はい、水付けして、はい、あと作っていく感じですね、はい、あ、はい、やっから稲穂の国したらこの餅なんですよ、はい、そう、やっぱりそのまあ言葉通りなんか大地に感謝、うん、この味に感謝、そのもう感謝の気持ちでみんな動いてるような感じ、そうです、最後にありがとうでね、はい、締めていただいて、はい、田舎餅で、はい、ですので、はい、まあ、私たち、はい、あの元気なうちは皆さんに発信したいと思ってますので、はい、ね、本当に皆さんの思いがもうここに簡単に分かるように入ってますね、そうですね、これももう最初からのこのネーミングってこの、はい、うん、資料なんですよ。あ、それでもう一つ、はい、あの今夏って春先から秋口まで月2回ぐらい地域の中で姉さんたちがおはぎやってるんですよ、うん、はい、それもこのもち米を使って、ほ、はい、んでやっぱり活性器入れたら、はい、あの小豆茹でる時早くても、はい、もう何て言うんですか、もう自分たちが思うようにできるって言うんですね。あ、うん、ね、はい、ものすごくね、本当活性器つける前と、うん、つけた後のこの小豆の具合がもう分断に違うって言ってましたね。まあそれも水の力なんでしょうけどね。はい、まあ来年からはもっと畑の方にも使わせていただいて、さつまいもとか、はい、でも今年も使ってもらったのでバーク堆肥と、はい、ね。結構やっぱり石が全然違うって言ってましたね。あ、うん、はい、でその FFC を使う前と使った後、もちがどう変わるんですか。いや、味はものすごく変わるし、うん、まあ、加工場全体が変わったっていうのが大きいメリット出ないですかね、うん、いや前はやっぱり
その前はあのパイロバスってご存知ですよね、はい、あれを使ってたんですけど、はい、その使っただけでもちょっと匂いが消えたって言うんですよね、はい、それでやっぱり加水器を入れたらやっぱり、はい、加湿器の水でバーッと洗いますから、うんはい、綺麗になってやっぱり空気が綺麗になるっていうんですか、うんはい、FFC の空間に入るっていうのがやっぱり本人たちも嬉しいみたいですね、はいねうん、それでは今後の展望はどう考えて近くに、はい、あの国の重要文化財あるんですよ屋敷が、はい、松本家って、はい、そこであのミニの FFC の使った製品を、はい、で小さい食収穫祭、ミニの収穫祭をやって、はい、その後何かまたゲストを呼んで、はい、あのコンサートみたいなのをやろうかなというようなあの考えも出てます、うんうん、楽しそうですね。そうですね、はい、やっぱり皆さんが集まってもらわないと今人がね、はい、若い人が来なくなるんで、はい、結婚でもうちの方今日も見ていただいた通り、はい、若い人たちいますよね。あれも地域おこし協力隊で来てる方が、はい、ここの方夫婦も地域おこし協力隊で来てるんですね、はい、そういう人が来るとやっぱり別な人また、うん、あのいろんな人が来ますよね、はいうん、ですからそういうのを活用してたらあれですけど、はい、協力いただいて、はい、いいものでやっぱり部落がはい、和やかっていうんですか、うんうんうん、丸くなっているような感じの地域だからということで呼んできてもらえるように私たちも努力したいと思っています。ああそれも大事ですよね、はいはい、やっぱり今後の農業とか考えると、はい、若い人が入ってこないで。そうですね、はい、本当ね、はいまあ、結構若い人はねあの無農薬でやりたかりとか、ね、あの珍しいお米の種類とか、ね、体にいいうん、お米とかものを、ね、考えてる人多いから、うんうん、この団体は魅力的じゃないですか。いや、うん、であの農薬をやっぱり全然使わないんで、はいまあ、葛大豆は私入れますけどやっぱり、はい、あの取ったものは地に返せば、はい、なんとかお金かけなくてもいいものができると思うんですよ、うん、ただそれになるまで努力ですよね、うんはい何年かかるかはありませんけど、はい、努力しないと、うんうん、いいものはできないのかなと思ってそこにやっぱりいろんなものを FFC のものを取り入れるとまた一層、はいはい、環境にもいいような感じしますし、うん、あの体にもいい、はい、ね、そういうなもんでこれをこれこれはこれでやっぱり分けて使わないと、はいうん、何も全部一緒にしたんではね、はい、ちょっとね団体さんとか有機の団体さんとかにご迷惑かかりますので、うんはい、観光栽培と有機は分けてやるように一層必ず努力しなくないですねそれは、ねはいはい、もう薬来稲穂の国からを一単語で言えばどの単語ですか、うん、ですか人ですよね人、はい、人と物ですよね、はいうんはい、でやっぱり最後にははい、いろんなものがくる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 回るんですが人がいなければ何もできませんよね、はいうん、自分一人では、はい、やっぱり皆さんの協力と皆さんの努力で、はい、でできているのがやからいのはの国かなと思います。あ、はいはい、よくわかりました、はい、今日本当にありがとうございました。どうもありがとうございました。 I really enjoyed my visit to やからい稲穂の国から。 That's just a great group of people who love taking care of the landand doing great things and making delicious rice and using it to make delicious mochi and other things that the people here can enjoy. And also people all over Japan are ordering it and enjoying it. So I think it's thanks to FFC and thanks to the wonderful community that they have here. If I had to put it in one word, I would use the word wa, which is a circle of people who are enjoying